こんにちは、砂仲間でたっぷりちはやです。マリオメーカーやっていきましょう。 99.9% 不可能なコース、クリア率は 3.64。 あのガリガリの裏にブロックが隠れてますね。で、キノコ状態であのブロックを壊さなきゃいけないと。でもガリガリがあるからどうやればいいかわからないっていうコースですね。 0.1% の可能性を信じて。ちなみに右側どうなってるかまず見ときましょうか。ありますね、何かがね。当たらないようにヒップドロップ。ケツだけ当たっちまったな。壁キック、ダメか。ダメですね。ということはあれかな。ダメ、多分この線だと思うんだよな。何やってるか意味不明でしょ。俺も何やってるかよく分かってない。やり方が分かんねえな。でもわかんねえな。どうだ、これ来たでしょ。先今叩いて落としたもん。よし、なるほどね。あの当たる直前だ。当たる直前にスタートボタンを押すといいらしいよ。へーだねこれね。へー、当たる直前でか。これ多分これ系のねコース出てくるよ。こっから多分、こっから多分出てくる。はい、こちらツイッターでいただいたステージですね。3月31日のコース、愉快な乗り物の旅。なあ、これは多分難しいぞ。簡単にはクリアさせてもらえなさそう。俺の得意分野ではなさそうだな。この P は、うわ怖っ。あー、思い出すな、マリオワールドにこういうコースあったんだよ。あの迷いの森の砦だったかな、あったんだよこういうやつが。思い出すね。どっちだどっちだ。あ、危ねえ。あー、かぶりたかったんだけどな。さあ、ここで踏みます。来るんだろ来るんだろ来るんだろ。待て待て、マッチョマッチョマッチョ。よし、やっと。やっと大変だったこれ乗るの。これはどうなっとるんだ、どうなっとるんですかね。あー、そういうことか。了解した。こっちからでも行けちゃうと。なるほどね。中間あるかな。やったー。でもメットもデカ状態も一度キャンセルですね、残念ながらね。さあ参りましょう。早えよ。早えよ。まだ参る。今度はこっちか。中間あって助かったぜ。もう一個中間っぽいのがありましたね今ね。ていうか中間でしたね。え、あ、乗るんじゃねえの、ちげえのか、ちげえのか。やべやべやべ。わかんないときは適当に飛んで正解だった。よし、これで入れそうですね。よし、オッケー、やってー。タイミング良かったな。完璧のタイミングだったね。まあ適当だったんですけどね。来るぞこいつだな。よし、いやこいつしかねえんだよな。乗らざるを得ないですかね。あ、ちげえ。これ乗って、これ乗って、耐えて。え、これだな。これ乗ってって大丈夫かな。オッケー、耐えたね。よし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 。で、出して、続いて上ボタンを押しとけば、オッケーですね。よし。行くべきは左なのか。うわー、サスケかな。解明式が今日ありそうですね。サスケ、マリオではなくてね。さあ上から降ってきそうですね。下にもなんかいそうだな。あー、バブリーだ。非常にバブリーですね。バブル、バブルの世界があったじゃない。バブルの世界、嘘嘘、なんて言えばいいの、バブルの時代があったじゃない。その時にちょっとタイムスリップしてみたくない。どれほどなのか。
大人たちが言うバブルとは直接感じて肌で感じてみたよね。バブルの時代をどんなもんだったのか。バブルから強引に話を広げてみたけど微妙な感じだったな。はい、こちらもね、ツイッターの方でいただいてたんで同じ方ですね。こちらも遊ばさせていただきたいと思います。クリアさんはまだ一人、チョイムズ、地下アスレチック、壁キック系かな多分。難しいところから行こうか。うわっ、じゃあ次はこっち。ってことはこれで良かったんですね。厄介ですね、作りがね。ほっ、厄介ですね。まあ自分はこういうの方が得意なんですけどね、さっきみたいなやつより。くるんでいけるくるだね。オッケー。なんかあった。おー、緑の悪魔だ。嬉しくねえ、全然。これは素直にここ乗って、こうか。あー、なるほどね。あぶねえ。ほっ。よし、やっといけたね。上の様子をしっかり見ていきます。そっかそっか。あぶねえ。わあ、そんな足場があるなんて到底思わないからな。お、上行けちゃいますね。まあ下行っちゃいましょうか。反応しろ。うん、これは全く問題なかったね。次から上使っていきましょうね。時計の上越せるんで、これ。あ、ジャンプ、あ、大丈夫ですね。手前から行く分には大丈夫。あ、奥かも大丈夫かな。これ結構厄介じゃない？あ、そんなことねえわ。全然平気だわ。これは、多分ね、下に降りるんじゃないよね。こっちだよね。え、ここ乗るのかな？あ、入るんですね。なるほどね。お、中間いただきましたね。結構長いんだな。でっかいままで行くべきなのかな？まあ、でっかいまま行けるとこまで行きましょう。結構難しいっすよね、でもね、これね。わーわー、あぶね。あー、そういうことか。乗っといて、ここに乗って、こうか。ドンってやって、なるほど。こう行って、なるほどね、了解した。こう行って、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 こうだ。よっしゃー。中間かな？あ、なかった。オッケー。そういうことか。壁伝っても途中でこうやってキャンセルできれば。でも反応できないよな。お、ゴールですね。お疲れー。じゃあこちら行ってみます？いいねランキングのね、1位ですね。最近いいねランキングの入れ替わりしっかりしてんな。とても難しいは全然入れ替わってないですね。もう全部同じやつがずーっと上位占めてて、何も変わんないです。まあでも、上位じゃないところは結構入れ替わるんですけどね。だからそんだけ上位のところが人気ってことですね。バウザージュニアのクレイジーハウンテッドハウス。ハウンテッドハウス。ホーンテッドマンションのホーンテッドかな。ハウンテッドじゃなくて、多分、そうかもしれない。ごめんね、全然英語ダメなんで。ホーンテッドマンションのあれだと思うんすけどね。どうかわかんないですね、ちょっとね。ここはやべ。しっかり見てるべきだったな。PDR さんにね。いや、ここはカリスマブラザーズさんにお願いしようか。ちょっとタイムリーな。タイムリーだけど、これちょっとあんま良くないネタかもしれないですね。あんまり言うのやめときましょうね。やめとこ。ここでまたファイヤーもらえるのありがたい。上で餅がわちゃわちゃやってますけど、餅ですね。お、赤コイン1枚ゲット、2枚ゲット、3枚ゲット、4枚ゲット？パッパッパーン。かぶらせてくれるのか。
どうしようか。わはー、なるほど。いや、これ取って今度ここ行ってみましょうか。パッパッパーン。ここにもジュニアさんがいらっしゃるんですね。戦いづらい場所だね、ここもね。ビタミン B1 が。OK。あとはこっちの中身を確認するだけ。ここもキノーコを。タヌーキーみたいに言うけど、キノーコをですね。あと、もう一回さっきのところ行かないとダメだもんね。もう一回行かないと、あ、でも待って。これもう一回行くとちょっと、同じとこ見せちゃうから、こっちに行こうか。急に、簡単になったな。難易度的に。餅を倒す。わぁ、わぁ、はぁ、挟まってしまった。いやぁ、やべやべ。ほっ。なかったですね。なかったです。じゃあ行っちゃいましょうかね。あー、ここに繋がるのか。左の赤コインゲットしといた方がいいっすよね。ただこのクッパジュニアどうやって倒しますよ。これ繰り返すっつうの？やたら時間かかりますけど。は？完全にド M プレイじゃん。かぶれ、落ち着いてかぶって耐えて、しかも結構さ、奈落の方でドスーンと落としたよね。すごいね。さあ、あと2枚か。まだとりあえずここは行ってないじゃん、少なくとも。あと1枚ですね。あと1枚どこにある？お、なんか違うところに着きましたね。よかった。OK。けど行ってどうする？クラウンで行けるようなとこあった？あ、あったね。三段ジャンプでもギリギリ届かないよね、ここはね。お、いいっすね。ついにゲットですね。戻ると最初のとこだね。やったー。お疲れ様でした。結構長いね。いいコースでしたね。これは、いいねランキング上位来るわな。楽しいもんね。はい、じゃあこれ最後かな。ツイッターでいただいたコースですね。これまた3月の31です。じゃあ行きましょう。クリアしたのしか。まあ、そんな長くないっすね。長くないんならなんとかなるかな。あ、なるほどね。なるほどね。あ、やば。帰ってくる。うん、帰ってきますね。こっちか。こっちか。なるほどね。かぶって。じゃあまずは土管行っておきます。なるほどなるほど。あぶね。あ、違った。一応こっちも覗いておきましょうね。オッケー、かぶれる。あー、まあいいや。じゃあちょっとこっち確認しようぜ。多分これ隠し系のコースだよね。もう冒頭からそうだったもんね。でもないっすね。ないですね。これでいいのか？あ、なんかよさげだね、これね。あ、なんかありますね。基本浮いたところでやってれば間違いはない。死にそう。大丈夫ですね。とりあえずじゃあ、わかったわかったわかった。うわわわ、今いけたな。もったいね。あ、ゴールだった。この状況になるとまずくね。じゃあ冷静にここに降りまして。ここはないのか。じゃあお、なんかあったぞ。なんかあるぞ。なるほど。
応全部確認して。ないですね。この下ってさ、はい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 。あ、でもこれが最初戻るところだよね。そうだよね。なるほど。なるほどね。うん、これ間違いないですね。推理通りですね。多分これがルートだな。お、なんかあった。なるほど。プロペラちゃんか。じゃあこれはもう踏まずして勝ちなんじゃない？ほら。オッケー、お疲れ。よっしゃー。お疲れ様でした。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録をお済みでない方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。アディオス、アミーゴー。